物価高が続く2026年、生活者の約6割が節約防衛モードに入っています。給料は上がっても実感がなく、多くの人が我慢一辺倒の節約に疲れています。本記事は、全部を切り詰める節約の限界を指摘した上で、守るところは守り、本当に大事なものにはしっかり使うメリハリ消費という第三の選択を提案。価値観の棚卸しから固定費の見直し、小さな贅沢の設計まで、最新データと図解でわかりやすく解説します。本記事は、メリハリ消費という第三の選択を提案。最新データと図解でわかりやすく解説します。詳しくは、充実の本編で。